男性が調べているのは富山県氷見市の沖合に広がる海藻アマモ。このような場所は藻場と呼ばれ、小魚などの生き物を育むゆりかごとなっている。そんな藻場の調査を行っているのは NPEC 環日本海環境協力センターの松村渉さん。松村さんは毎年氷見沖の藻場について定点調査を行っている。藻場は全国的に減少傾向。2016年9月の氷見沖の調査では、前回6月に調べた時にはここアマモが一面生えてたんですけど、それが全く今ないような状態です。海に潜って調べてみても弱々しく枯れたものや茶色く変色したものばかりだった。原因は海水温の上昇だという。アマモなどの海藻類は水温の変化に敏感で、30度を超えると枯れやすいと言われている。実際に気象庁によると、富山湾の沖合にあたる日本海の中部ブロックではこの100年間で 1.69 度の海面水温の上昇が見られるという。松村さんは地球温暖化による海水温の上昇が藻場減少の原因の一つだと考えている。しかし翌年の調査では、温暖化がアマモに及ぼす別の一面が明らかに。アマモの量的なもので、若干去年より多いかなと。でかつちょっと深いところまでアマモ場があるというような状態です。藻場がなぜか増えていたのだ。水中カメラを沈め確認してみると、2016年9月には11箇所しかなかった藻場が2017年7月には44箇所に増えていることが分かった。詳しく調べてみると、2017年のアマモは根っこにあたる茎の長さがわずか5センチとあまり発達していないことが判明。氷見沖の藻場で増えていたのは1年で枯れてしまう単年草だったのだ。アマモは水温が上がると単年草が増える傾向にあるという。今温暖化と言われてますし、海水温等の上昇等もあれば、この後またこのアマモ場などにもかなり影響してくると思いますので、私たち研究者なり調査される方々が海の状況がどうなっているかっていうのを常に発信していくことが重要だと思ってます。海のため、そして私たちの未来のために、松村さんは調査を続けていく。